しねえからな。マジでまずいものを作ったから、みんなに紹介するよ。あは材料は、ネギ一つ、卵二つ、白い粉合法で、あとお皿とフライパンも混ぜんなよ。白い粉入れて、卵二つ、バリンバリン入れて、そして混ぜて、ネギ入れたら、とりあえず完成。それをフライパンに入れて、焼くんだよ、バカ誰が。お前、分かってんのか、お前。で、何回かひっくり返して、で、パリッパリになってれば、とりあえず出来上がりだよ、お母さんの、スペシャル、卵&ご飯の粉、混ぜて、ネギ、入れて、焼いたやつ。わあ、すごい。お母さんのスペシャル卵&ご飯の粉混ぜて、ネギ入れて焼いたやつ。もう嬉しそうに待っている子供はいますね。今日はこのケンタくんが、特味をしてくれます。さて、どのような味なんでしょうか。おっと、ケンタくんが、この、なんていうか、なんだったっけ、とりあえず、物を口にした。さーて、どのような味なんでしょうか。おっと、ケンタくんの顔が、ちょっと青くなってしまった。まずいのでしょうか。あー、まずすぎて倒れてしまった。どうしよう、救急車呼ばないと。おっと、入ってしまった。これやばいな。救急車マジで呼ばないとな。長くね。長っ。ちょっとミュートしといては。ということで、これは他の人に作ってもらった結果、全員が倒れてしまいました。なんででしょうか？ということで、今日のうまさポイントは？0.000003! なんでこんなに低いのでしょうか？私にもわかりませんが、それでバイバイ！というわけなんですが、マジで作ってみた結果、本当にまずかったです。カツオン、これに入れなかったんですが、カツオンだし入れても本当にまずかったでした。皆さんやんないでくださいね。あと自由研究員とかさ、やれば、なんとかできていいからさ、やってみればいいじゃないですか。